飲み込まれて溺れていたって感じ。どこに行っていいかさえもわからない、ほんと迷子。中曽根里乃です。沖縄県出身ダンスエンターテイナー and this is my mental health story。 俺にとってのメンタルヘルス、やっぱこれガチで、やっぱ最近になって本当に一番大切にしていることの一つになってきました。やっぱこれないと全て崩れていく。ちっちゃい時めっちゃ自分の感情を抑えて殺してて無視してて生きてた。両親離婚したんだけれども、その結局別居から始まってて、説明もされない状態で、でも聞いちゃいけないっていうのを勝手になんか子供ながらっていうのが、もう年とともにもう出たい出たい出たいっていう感覚、めっちゃゆっくりことことに似て30代前半ぐらいからメンタル的にやべえなっていうのが気づき始めて、なんならもう仕事だけみたいな、もうそれダンスを毎日やるだけの人生っていうのを幸せも感じれない、コンフュージョン、アンガー、サッネス、アバンデンイシュー、飲み込まれて溺れていたって感じ。全部が不安に感じる現象が起こり始めた。体疲れてる、痛い、眠い、いつもプレッシャーと戦ってるから恐怖がある。何にも起こってないのにもう全てが終わるみたいな感覚。近い人に対してすごく当たってました、当たって なんていうの、怒ったりとか、すぐ喧嘩し始めようとか、反抗するっていう行動になって、だからそれがやっぱ周りの大切な人と関係を崩すっていうことをして、でその人たちを失って、なんでこうなってるんだろう。だからそれがきっかけで、なんかメンタルヘルスっていうか自分と向き合うことを始めたって感じ。やっぱアメリカに住み出したことで、だんだんトラストできる友達と話せるようになったのが、なんかそういった友達が何人かできてきて、で自分がこのなんか辛い歩いてる時にちょっと疑問を持った時に、やっぱ常にその友達に相談はしてたことが、みんなって言うけど You だよ、You know who you are、 もう俺の友達でいてくれて本当にありがとう。もうみんながいなかったらもう今の俺はいないし、自分はもう自分を救うために結構いろんなことをトライさせていただいて、まずサイコテラピー、 EMDR、 キネシオロジー、スピリチュアルガイダンス、なんか自分がセラピーとかいろんな本読んでめっちゃ助かったメソッドの一つが、やっぱインナーチャイルドを癒すっていうか、ちっちゃい時の自分とっていう、なんだろうな、メソッドはめっちゃ効果的。結構そのなんだろうな、向き合うことって苦しいかもしれない、なぜならその記憶とかさ、思い出すとかさ、だからそういうことを俺は避けててやってたんだけれども、やっぱりちゃんとなんだろうな、傷を見つけて痛かったんだねとか、絆創膏貼ってあげたりとか、なんだろうな、そういった、今日の俺のメンタルヘルス、毎日が本当宝物っていう感覚で、もちろんいろんななんかパーって思い出してガーってなる日はあるけど、でも絶対そこの底には絶対それが長く続かないって知ってるし、 From me to you、 自分が一番自分のことを愛してることに気づいてほしい。やっぱ人生一回しかないから、もうそこは思いっきり楽しく、まあ学びはあっていいけど、一緒に楽しく人生歩んでいきましょう。笑顔で、イエーイ。